メイドきよちゃんです。今回はセリアさんのニューコットンベビーを使って編んでいきます。色番は38番で薄いベージュ色になります。綿 100%、糸長が85メートル、糸玉 25g の糸になります。使用かぎ針は4号から5号で、レアス編み標準ゲージが26目、28段になります。実際は4号針と3号針を使用します。手洗いができて、スチームもかけられます。編み方は前々回紹介したベストの編み方で、とじとはぎのないベストを編んでいこうと思います。用意するものは、とじ針、糸切りばさみ、マーカー、メジャーになります。はい、こちらの糸はそのままラベルを外して、中は硬い芯ではないので、中から糸端を出します。この芯を出して、端をこのように出してから編んでいきます。4号針を使用します。でこのように、絞ってから編んでいきます。きつくならないように気をつけて編んでください。で3目、73目編んできました。そうするとだいたいこの幅がこのように38目になるので、そしたら、1段細編みで編んで、こちらから、模様編みに入っていきます。編み方は、前々回の動画を見て編んでください。それで、同じように前身頃から編んでいくんですけど、10回、4号針で編んだら、次の5回は、3号針で編んでいきます。このように編んできました。この、涙型の反対のような形のこの丸のところが1、2、3、4、5、6、7、8、9、10段。ここまでが4号針で編んで、残りの1、2、3、4、5個は3号針で編んできました。そうすると、最初はだいたい身幅が42センチぐらいあったんですけど、ここに来るとだいたい40センチぐらいになります。そしたら真ん中にマーカーをします。ここが半分の形になってる、丸が半分の形のところで、ここから1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12個目。こちらから数えても12個目の、この細編みの5目編み入れた3目目にマーカーをしてあります。ここから V になっていきますので、また前の動画を見て編んでいただきたいと思います。で、前の動画よりも1段、最後の段は1段増やして、編んでいただきたいと思います。1、2、3、4、5、6、7、8回、弦目をこのようにしながら編んできました。で、9回目は後ろ身ごろの部分になります。で、このように2目一度1、2、3、4回編んで、あと鎖を2目編んで、この2目一度編んだこの長編みのところ
の目、下の段のこの細編み5目の3目目に針を入れて長編みを編んで、これで、戻ります。立ち上がって編み地をひっくり返して、最初の穴に側に、3目細編みを編んで、で次のこの穴のところは、この3つですね。3つは細編み5目を編んで、ここは細編み5目を3回編み入れて、最後は細編み3目で終わりました。そしたら一旦こちら側は、休めておいて、で編み地を裏側にして、細編みを編むときに表になる方を表側にしてるので、こちらが裏側になります。はい。こちら側からまた糸端をつけて編んでいってください。左肩の V ネックの模様を8回編んできました。そしたら、後ろ身ごろになる9回目は、ここ細編み3回編んだところです。ここ立ち上がり5回、あと2回編んで返して、これで、前段の一番端の目に針を入れて、長編みの未完成で、5目の中の真ん中のところに針を入れて、これでまっすぐの形の編み地が編めました。あとは3目編んで、2目一度長編みの2目一度を編んで、鎖3目を繰り返します。最後1、2、3目目、一番端の目に針を入れて、2目一度を編んだら、鎖2目編んで、また同じ目に長編みを1目編んで、これであと、細編み立ち上がり鎖1目編んで、細編みを編み入れていきます。最初と最後は細編み3目で、この3回は、細編み5目で編んでいきます。はい。9回目がこのように編めたら、この左肩からそのまま鎖をこの3号針で47目編みます。1、2、3、はい、47目編んできました。そしたらこちらにそのまま引き出します。そしてこちら側の肩に、縫い付けますので、とじ針で、ここが、細編み3目の、目の頭ですので、ここにちょっとよじれないように気をつけて、目の頭につけて、
ちらが裏側の編み地になりますので、裏側にこのように糸端を縫い付けて、はい、そしたら休めておいたこちら側の右肩の端の、糸端をまた針を入れて編んでいきます。1、2、3目で立ち上がって、4、5目。鎖3目プラス2目で5目立ち上がって、はい、ここまで編んでいきます。はい、このように立ち上がり鎖5目編んだら、長編みの2目一度をこのように編んできました。端のところに来たんですけど、本当だったらここ2目編んで長編みを1目このように編んだんですけど、前段では、長編み2目一度編んだらまた同じように、続きを編むように鎖3目を編んで、長編みの未完成を編んだら、鎖を2目飛ばして3目目に編んで、長編みの2目一度編みます。1、2、3鎖を編んだら、この長編みを編んだところの目に針を入れて、長編みの未完成2目飛ばして長編みの未完成で、最後にこの、目を全部引き抜いて3、これを繰り返していきます。3目鎖を編んだら2目鎖の目を飛ばして3目目に針を入れて、長編みの2目一度を編んでいきます。はい、端まで来ました。長編みの2目一度を編んで、鎖を3目編んだら、また長編みの未完成を編んで、今度こちら側の細編み3目の3目目、一番端の目に針を入れて、ちょっとここによじれてる感じになってますけど、そのまま長編みの2目一度編みます。そしたらもうこちら側に入ってくるので、同じように、細編み5目の1、2、3目目、山のてっぺんのところに針を入れて、ここまで編んでいきます。はい、このように編み終えました。最後は、鎖2目編んで長編みを1目同じ目に編み入れて、これで終わります。そしたら細編みで一番両端は細編み3目ですけど、あとは全部細編み5目を編み入れて、こちらまで編んできます。この模様、2段1模様のこの模様をあと11回まっすぐ3号針で編んでいきます。その後は4号針で10回編んでください。このように編んできました。こちらから1、2と数えて、21回模様編みを繰り返してきました。で、22回目の半分、この2目一度と鎖3目の編み方をこちら
からこのように編んできて、次本当だったら、ここに細編み5目を編み入れていくところなんですけど、22回目の最後はまっすぐにしたいので、立ち上がり鎖1目編んだら、ここ側に細編みを、1目でいいかな、1目編んだら、この2目一度のところに細編みを1目編んで、次この穴のところに細編み2目、この2目一度の目に細編み1目、これを繰り返していきます。穴のところは細編み2目で、長編みの2目一度のところの目に細編み1目、これで最後まで編んでいきます。このように隅まで編んできました。長編みの2目一度のところに細編みを入れて、この立ち上がり鎖3目プラス鎖2目の鎖5目のところは、最後は2回細編みを編み入れて終えます。これで前身ごろの作り目と同じ73目細編みを編んだ形になります。そしたらここで糸は切らずにそのまま置いて、一度アイロンスチームを当てたいと思います。裏側からこういう糸端は裏側に縫い付けて始末して、それから、たっぷり、スチームを裏側からアイロンは浮かせる形で当ててください。このようにスチームを当ててきました。身幅は、端から6センチずつ減らしてますので、全体で39センチで、丈は、変わってないので45センチの、サイズでスチームを当てました。そうしたら、身ごろを全部編み終えて、後ろ身ごろを編み終えたこの糸端を使って、端を縁編みしていきます。身ごろの端を縁編みをしていきます。全部4号針で編んでいきます。ここが端なので、鎖を1目編んで、また側に針を入れて細編みで、また鎖を1目編んで細編みで、鎖を1目編んだら、今度はこの、細編み5目で編み入れてったところのこの端の目に針を入れて細編み、これで角が編めました。角っていうか角から、最初の、この長編みの編んだところの目が編み終えて、でまた鎖1目編んで細編み、鎖を編んだら次のこの細編み5目段のところに細編みで留めます。
これを繰り返していきます。鎖を1目編んで、この長編みの足のところに細編みを編んで、鎖を1目編んだらこの、細編み5目の段のところです。にこちらから編んで端まで来ました。最後ここ、立ち上がりのところは、鎖を編んで細編みを編んで鎖を編んだら、ここの2目一度のところに細編みを1目編んだら、そのまま糸を引き出して、始末分だけ残してカットします。はい、そのまま糸端の始末をしますが、ここの、作り目の最初のこのチェーンのところにこのように、鎖になるようにちょっと元のこの最後に編んだ細編みの目の頭のこのチェーンのところに戻して、ここが一つの、鎖になるように、あまりきつくならずにこのように、したら後ろの方に縫い付けて糸始末します。これで隅の縁編み1段を編み終えました。そしたら反対側も糸をつけて、こちら側も同じように編んでいきます。端のこのところ、長編みの2目一度編んだ目のところに針を入れて糸を引き出して、はい、これを鎖1目として立ち上がりの同じ目に針を入れて細編みを編みます。そしたら鎖でこの足のところに細編み鎖同じように編んでいきます。ここの細編み5目のところに針を入れて細編みで同じように編んでいきます。はい、こちらまで編んできました。最後鎖細編み鎖を編んだら細編みで留めて糸を引き出して、ここ最初のこの裾の作り目のところ、作り目じゃない、これは最後の、身ごろ編み終えたところになってるので、ここの、最初の細編みの目にチェーンで、糸を渡して、で、裏側に、糸端を縫い付けてチェーンにして終わる形にしています。そしたら最後にこの襟の V ネックのところの周り1段を内編みして終わります。後ろ身ごろの、こっちの右肩のところ、ここの部分から後ろ身ごろになるので、ここから編んでいきます。鎖を1目編んで、また同じように細編みを1目編んだら、鎖細編み鎖編んで、ここの
細編み5目のところの段の目に細編みで、編みます。そしたらここのところは、穴のところに細編みを2目編み入れて、でこの長編み2目一度のところに細編みを編んで、ここは細編みで編んでいきます。はい、この穴のところに細編み2目で、この長編み2目一度のところは細編みを1目編んで、これでこちらのここまで編んでいきます。はい、後ろ身ごろのここの、鎖で、作り目を編んだところの端まで来ました。細編みをこの穴に2目編み入れて終わっています。そしたら、こちらの1段、長編みの2目一度1、2、3、4つ編んだところの、この細編み5目で編み入れたここの段のところに、細編みで留めて、で鎖、細編み、鎖で編んでいきます。で、ここのまた細編み5目のところの段に細編みで、留めて、はい、これで後ろ身ごろの、縁編みが終わりました。そしたらまた、前の動画を見て、ここからは同じ編み方で編んでいってください。鎖、細編み、鎖で編んでいきます。ぐるっと一周編んできました。そしたら細編み、鎖、細編み、鎖で最後細編みで終わっています。このぐらいでまた、最初の立ち上がり鎖1目のところから、ここが最初の目ですので、細編みのところに通して、このように戻して、それで、裏側に糸端の始末をして終わります。はい、編み始めの糸端も同じように処理して、そしたらまたこの今縁編みを編んだところを裏側からスチームを当てて形を整えて、身ごろが完全に完成になります。こういう糸端みんな始末してください。あとこのぐらいしか残ってないので、もしかしたら6個目に入ってしまってる方もいるかもしれないんですけど、ベルトを、脇につけたいと思います。4号針でベルトを編んでいきます。もうあとベルトを2本編むだけなので、手持ちのもので編めばいいと思います。似たような糸が、これダイソーさんのコットナブルなんですけど、本当にほとんどちょっとこっちの方が濃い
色なんですけど、太さもほとんど同じなので、こういう糸端を使って編んでいただければいいと思います。もちろん、1玉付け足して6玉で編んでくださってもいいと思います。20センチぐらいでいいかな。20センチぐらい残して編んでいきます。鎖の作り目で、1、2、3、4、5、6、7、8。8目編んだら立ち上がって裏山を拾って編んでいきます。細編みを8目編みます。2、3、8目編みました。そしたら、立ち上がって編み地をひっくり返して編んでいきます。はい、29段編んできました。そうするとだいたい長さが、12センチ弱あります。そのまま糸を引き出して、また身ごろに縫い付ける分だけ残してカットしました。そしたらちょっとよれてますので、スチームを当てて形を整えてください。そしたらもう一本同じものを作ってください。スチームを当ててきました。そしたら、とじ針をつけて、こちらの、横になってますけど、こちらの脇に縫い付けていきます。縫い付ける位置はお好みでいいと思いますけど、私は30センチぐらい開けてこちらに縫い付けていこうと思います。30センチ下のこの細編み5目を編んだ段のところに印をつけておきました。そしたら、この裏側に縫い付けていきます。編み地を交互にやって、この内編みをした内側のところに縫い付けていきます。すくい閉じで閉じていきます。こんな感じになります。表から見るとこんな感じになります。そしたら、補強する形でもう一回往復で、閉じてサクサクカットします。同じように反対側も30センチ下のところにちょっとね、この肩のところ間違わないように、下からこう測った方が間違いないと思うので、下のこの幅を測って同じ位置に縫い付けてくれればいいと思います。あと反対側の脇も同じように縫い付けてください。